回のテーマはフェース面を正しく使うということなんですが、はい、さっきね、前回そのやったスイングプレーンというのを話したフェースの面、はい、いくらプレーンが良くても、うん、フェースの面がダメだとまっすぐ行く可能性は一気に減ってしまう、うん、ってことをお話しする中で、じゃあスイングって一番どこが大事なのか、まあ、もちろん全部大事です、はい、でもこのビジネスゾーン、インパクトゾーンって言われておるその位置がまっすぐ通ってまっすぐフェースが動かないとまっすぐ飛ぶことの確率が減るんですよね、はい、でもじゃあ実際じゃあどれがまっすぐなんだろうと、うん、そもそもってことです ね、お話をちょっとしたいと思います、はい、結構いらっしゃるのがまっすぐパターと違ってまっすぐはこうじゃないってことなんですよね、うん、体パターはそれはまっすぐですね。ですよね、うん、体の回転に対してまっすぐって言えばこの中では実際はお腹に対してクラブがあって、じゃあ例えば回る、この時フェース開いてますよね、はい、でもこれがまっすぐってことな、うんうんうん、これはなぜかというとクラブには慣性モーメントっていうのがあって、開いていくと閉じようとする、うん、これが正しい動作になります、はい、で打った後にあ開いて当たったみたいな感覚の時は、うん、逆にインパクトではかぶって当たって詰まって開いている可能性が高いってことなんです、うん、で最初から開いて当たってるわけではないこともあるんですね、はい、この可能性もすごく高い、うん、じゃあその中で何をやっていくか、今のその主流、世の中の主流で、はい、そのフェースローテーションを抑えた動きっていうのが主流になってきています、うん、はい、じゃあ一体フェイスローテーションって何なんやと、うん、っていう話ですよね、はい、さっきのその話で開いて閉じる動作、これをフェイスローテーションって言います、うん、昔のクラブは重心距離っていうそのこの距離が短くてボールも上がりにくかったんです、うん、でこういうキャビティじゃなくてボールも、まあ、マッスルでボールも上がりにくかったんで、ボールを結構上から打ってきてその角度をつけてボールを上げていきましょう、うん、みたいなのが昔のクラブでした、うん、でも本当に時代の変化でボールもクラブも良くなり、キャビティバックができ、はい、で重心距離も長くなってボールも上がりやすくなって捕まりやすくなってきた、うん、捕まりやすくなったからこそその捕まえる動作がもういらないよっていう意味で、うん、フェースローテーションをやめた方がいいですよってことを推奨されている方が多いんですが、うん、これはあくまでも正しいフェースローテーションができる場合です、うん、はい、まずその自分で正しいフェースローテーションができているのかいないのかをまずチェックしないとダメだってことなんですよね、うん、じゃあこれのまず方法いきましょう、はい、チェック方法ですね、はい、まず構えていただいてセットします。じゃあこのまんまで来ますよね、はい、この時に例えば腕を楽にしておく、でここから閉じる、これ閉じましたよね、はい、これが正しいフェースローテーションだ。じゃあ何が違うか、間違えたフェースローテーションは、クラブを寝かせてフェースを開こうとするわけなんです、はい、じゃあそれに対して閉じるとこれはドフックになりますよね、はい、これが間違えたフェースローテーションです。じゃあどういうふうに作っていくか、グリップして左手の親指、これにクラブが乗っている状態でフェースは開く、これが乗ってない状態でフェースを開くとシャフトは必ず寝てくるんでヘッドが内側に入るわけなんです。この状態になって閉じに行くとこれは大きなもちろんミスになります、はい、正しいフェースローテーションは親指に乗った状態、それに対して下ろしていきます、うん、それを乗った状態のまんまで出していく、うんうん、じゃあ実際打ってみます。これでやってみて乗せてやってこのまんまで返す、いくら返してもこれ左行きませんよね、はい、なぜかといえばフェースは何にも実際はしてないから、うん、これが本当にフェースローテーションを抑えていく上でも大事な動きになってきます、うん、まず今やっていかないかんのはインパクトゾーンを作る練習の中でやっていく、これが効率的な練習で、これをやると
左手の親指は乗ったまんまなんで、グラブが手元もね浮くことがないんです。手元も低いまんまで通るから、ここも安定して通るし、手元が浮くとその分クラブはアップライト当たるから、もちろん間違えてますよね、はい、でそこで乗った状態で低く通すから、インパクトゾーンも安定しやすくなるっていうのが、うん、もういくらでもそうなんですよ、プラスアルファができてくると思います